私、生まれも育ちも葛飾柴又です。帝釈天で産湯を使い、姓は車、名は虎次郎、人呼んで風天の虎と発します。お兄ちゃん。そうよ、お兄ちゃんよ。生きてたの。苦労かけたな。どう行くんだ。何、しょんべんよ。Isn't that building over there beautiful? そうだよ、そうだよ、そうだよ。Beautiful. 結構、結構。結構、毛だらけ、猫、灰だらけ、ケツの周りはクソだらけってね。え？Beautifulはいいけどもよ。こっちはもうくたびれちゃったよ。どんこ前様、なかなか住みおけませんね。綺麗な方とお楽しみで。それじゃあ確か。バカ、娘だ。え？トラちゃん。あたし帰ります。はい。少し痩せたんじゃないの？え？ええ、ここ一貫目ほど。そういや顔色も悪いわ。ええ、あんまり飯も食ってねえんです。いけないわ、そんな病気になるわよ。さくら、よかったな。じゃあお嫁にゃ行けぬ、わかっちゃいるんだ妹よ。いつかお前の喜ぶよ。そんなバカバカって言わないでよ、私も見ちゃうよ。バカだもん、しょうがねえな。うんと努力の甲斐もなく、今日も涙今日も涙の日が落ちる。さあどうだ、日四ツ谷赤坂工事町チャラチャラ流れのお茶の水、粋な姉ちゃん立ちしょんべん、白く咲いたか百合の花、四角四面は豆腐屋の娘、色は白いが水臭いたキャータラ。